京都産が FC 菅沼俊也。もう一回全部のノート見直したりして、自分のこうサッカー選手としてのあり方っていうの。熱き心のセンターバック菅沼俊也のルーツ。まあ、サッカーをしたくてもできない、復帰してもうまくいかないっていう、すごい壁とぶつかった時期があって。京都に来る前のことだった。心も体も打ち砕かれ、焦りが募った。そんな時だった。すごい考えてしまうタイプだって。でもそれが逆に良くない方向に行ってた部分があって、でも怪我から復帰した後もそれが治ってなくて。偉大な先輩からの言葉、すがるように書き留めた。怪我が治っても周りの声が気になり、迷うことがあった。それでも気持ちを切り替え、前に進み、そして今京都の地に立つ。あの言葉とともに、やっぱ九さんの言葉っていうのは意識して、もう一回そこでリセットしないと試合が90分無駄になるんで、いっぺんそこで忘れるっていう作業を自分の中で一応やることは意識してますけどね。本当にその Q さんの言葉が自分のこうサッカー選手としてのあり方っていうのを変えさせてもらったっていうか。菅沼俊也が伝えたいこと、まあ、毎年毎年どこのチームに行くにしても、いろんな結構キャリアを持った選手とか来るじゃないですか。絶対俺がこいつらより試合に出るっていうのは自分の一番の 特徴っていうか一番の強みだと思ってるんで、諦めへんかったら、その今自分より上にいるやつよりも上に行けるってことを、なんていうんですかね、僕がちょっとでも証明していけたらなとは考えてはいますけどね。次回のフットニスタはガンバ大阪、井手口洋介のルーツに迫る。